界の鳥好きの皆さん、こんにちは。アビコシトルーン大使鳥くんです。鳥ビーラブダンサンドロックンロール放課後アイドル手賀沼サンセットです。イエーイ。11月3日4日、千葉県我孫子市手賀沼周辺で日本最大級の鳥の祭典ジャパンバードフェスティバルが開催されます。全国から鳥の写真を集めた全日本鳥フォトコンテスト。かわいいグッズがずらーっと並ぶ鳥の小物ショップ。望遠鏡や双眼鏡が所狭しく立ち並ぶ光学機器ショップ。我孫子市のふるさと産品や美味しいグルメが楽しめるフードコーナー。そして鳥くんと私たちのライブが楽しめる特設コーナーなどなど楽しさいっぱいの2日間。11月3日4日、千葉県我孫子市手賀沼周辺で開催されるジャパンバードフェスティバル2018で待ってます。